お、来た。うわー、惜しいね。ちょっと待って、ちょっと待って、そのまま、引かないね。今来たでしょ。ね。ダメになったからさ。ちょっとね、あんまり急にしないでね、待ってみて。急になって。時間を置いてくれる？そう、ここだ。ここがいいよ。なんかもう一歩前でいたのよ。ギリギリまで。そう。右の岩の下だな。ここだな。ここが一番いいな。